僕は都会の学校に転校したので下宿することになった。めちゃくちゃ安い下宿を見つけたのはいいけれど、安いことには訳がある。噂によればなんや知らんが化けて出るとか。まさかね。矢になりそうっと。あ、ここだ。ごめんください。おお、本日はお日柄もよく。人間ブラックホール。身も心も晴れ晴れと。あ、すいません、ここの人だったんですか。いいんです、慣れてますから。それより交換日記しませんか。で、え、文通でもいいんです。いや、その壁さん、ああ、この隅っこが好き。壁さん。なんなんだ一体。あと、僕の部屋はと、201号。あ、ここだ。はい。 あれ女の子の部屋。 ごめんなさい間違い。 あれ201号だよね、確かに。どうぞ。今度新しくここに来る人でしょ。ええ。今お茶入れるわね。あ、よかった、部屋を間違えちゃったかと思った。いや、思ったよりいい部屋だな。でしょう。夜な夜な幽霊が出るって聞いたけど、そんな。そんなのいい加減の噂よ。はい、お茶。どうも。だって昼間から出るもの。いや、冗談が好きな人だな。あなた高校生ね。私ミー、よろしく。僕アイムユー、よろしく。でもよかった、今度の同居人が優しそうな人で。今なんと同居人。ご冗談を。可愛い女の子と同居は嫌か。いや、そういうのじゃなくて。私のことは納得した上で来たんでしょ。いや、そんなことは僕は知らんぞ。だいたい君はどういう感覚をしてるんだよ。恋人でもない初対面の男と同居しようだなんて。そう、じゃあこうすればいいのね。え、ちょっとそんな。ごちそうさま。あ、唇を奪われてしまったわ。何をいきなり。だって恋人ならいいんでしょ。どいてくれ。うん、スカーッと書き文字が浮かぶようなこの感覚。うん、ふと我が右手を見る。私の体、風通しいいのよね。あれだから昼間から出るって言ったでしょ。まさか君、幽霊。大当たり。ああ。いや、どうぞどうぞ、まあ行ってください。すいませんね、これいただいちゃった。天国かな。あ、気がついた。みんなであなたの歓迎会をしてんのよ。いやー、ようこそやりなり荘へ。地獄だ。いやいや、ちょっと待ってください、僕はまだここに。また暗黒の世界が。改めまして、日向照明と言います。チリーン。明るいお名前ですね。みんなそう言ってくれます。チリーン。はあ。星雲と毎日子とどちらがお好きですか。星雲。あ、頭が。おっす、よろしくお願いします。は、まあお一つガーッと一緒。あら、お見事、結構いけるのね。応援団の方ですか。少女漫画家さんなのよね。おっす、ほら、アンと言います。あお、あお、あお、あお。あ、モップが動いてる。どうも。あ、喋った。浪人の合田カルマさん、20歳。いや、お恥ずかしいぞ。二浪ぐらい普通じゃないですか。いやいや、実は一流中学八浪なんですよ。ガチョーン。大変よみんな。あらら、またドア壊しちゃって。いけない、
ついラリアートしてしまったわ。あ、覆面のお姉さん。もっと女子プロレスラー、現キャリアウーマンのブライデマリさん。どうしたの、慌てちゃって。また上司に掟破りの逆サソリでもかけたの。だから、もう大家が来るのよ。何、何、大家が、大家が。この足音は。おーき、人の下宿を借りて。まずい。たーき、不らちな下宿三昧。これは、見事にたまった家賃。だから言ったでしょ。取り立ててくれん桃太郎。まずい。チェ。おー、消えた。鎧が今日はとっくに迫力あるわ。他の者はどうした。さあ、逃げおったか。ところで、はい、お家賃。はい、これです。いい、ふう、み、確かに毎度。しまった。これじゃ帰りの旅費がない。何言ってんのよ、ここに住むんでしょ。くぅ、なんてことだ。楽しくやろうね。何が楽しくだ。大体お前なんで化けて出てんだよ。ん、うん、面白いから。面白い。うん、下宿のみんなと遊ぶのだって、ユウをからかうのだって楽しくてやめられないもん。ええ、とっとと天国でもどこでも行ってくれ。そう、じゃあ成仏させてくれるのね。要するに名残がなくなればいいんだろ。どうすりゃいいんだよ。そうね、とりあえずデートかな。映画見てお食事して、あ、それからどこか素敵なところに行きたいな。あー、ヨーロッパなんかいいわね。それからね。ああ、そうかい。で、いつになったら成仏するんだ。この世に飽きるまで。あのな。何ブギウギアリゲーター。映画の剣じゃない、これ。しかも2枚。そっか。あ、いいこと考えちゃった。タイミング悪いのよね、私って。アイちゃん。はい。これ忘れ物。やだ、私ったら。ねえ、これロードショーのチケットだよね。ひょっとして僕を誘ってくれるの。え、あの私。あ、そうなんだね。ありがとう、付き合わせてもらうよ。あ、はい、私着替えてくる。ふむふむ。なーに、朝っぱらから。あら、マリさん早いわね。なに、え、ゆうくん何その喋り方。あ、いけね。私よ、私。あ、みー。え、ゆうくん塗り映ってるの。うん、実はね、アイちゃんがゆうにね。
なるほど、そういうわけだったか。郷田さん、小倉さん、どっから出てきたの。ああ、羨ましい。日向さんまで。ケイン、何のお話ですか。まいちゃんだ。まずい。先輩、おはようございます。おはよう。それが、まいちゃん、わしらと遊んでくれないか。明るく元気にバレーボールでもやりましょう。だってボールがないです。そんなものはゴーダの体で代用してだな。行くわよ。そうで、あら、ナイスサーブ。ニトクのボールさんです。ほれ、今のうちに行けよ。ごめんなさい。いやー、なかなか面白い映画だったな。うん、あの、ユウくん、ん、付き合ってくれて本当にありがとう。僕なんかでよかったら、たとえ火の中、水の中、なんちって。でも、なんだか今日のユウくん、いつもと違うみたい。そんなことないわよ。いや、ないさ。それより愛ちゃん、え、今まで言い出せないでいたけど、僕は君のことを。わあ、まいちゃん、ゆう先輩、まいちゃんダメです。わあ、いってぇ、突き飛ばしてしまいました。ごめんなさいです。ゆうくん、いかんいかん、本気で遊んでるうちにここまで来てしまった。おかげで体ボロボロですよ。そんなことよりこの状況なんとかしなくっちゃだわ。よし、おい、まいちゃん。はい。ほら、日向が落ち込むぞ。ストーリーの展開から取り残された日向、地球の時点からも取り残されます。キャー、お空を飛ぶんですか。舞ちゃんも行きます。日向、落ち込みます。さすがマッハで静止する男。うん、いつもながらすごい芸ですね。というわけで、アイちゃん、あとお願いね。ああ。頑張れよ。はあ、慌ただしい人たち。あ、ユウくん、大丈夫？て、なんなんだ一体。あれ、大家さん、おはよう。何言ってるのよ。え、あれ、なんで僕はこんなところにいるんだ？ユウくん。確か昨夜無理やり飲まされて、もう夕方じゃないか。今までのこと覚えてないの？うん。さては、ミー、ミー、そこら辺にいるのは分かってるのよ。出てらっしゃい。ほーい。あなた、ユウくんの体乗っ取ってたんでしょ。バレたか。なんだって。ほら、ミー、お前変なことしなかっただろうな。実はね、何もしなかったわよ。アイちゃん、みーは黙ってて。あの、ユウくん、悪いんだけど、万能おかず鶏肉5キロ買って先に帰っててくれる？うん、いいけど。はい、お金お願いね。あ、うんうん、じゃあ。さてと。あ、怖いね、怒ってるね。当たり前でしょ、なんであんなことしたの。だってさ、アイちゃん見てるとさ、ほら、ねえ、舞ちゃん、ああいう子だから、アイちゃん出遅れちゃってるじゃない。だからね、余計な気遣いしないでよね。でもさ、アイちゃん、ユウのこと好きなんでしょ。そういうミーはどうなのよ。私、あ、私はほら、とにかくミー、もう二度とこんなことしないでよね。もしやったら、うわ、だいぶ片手で引き抜いてる。こうだからね。こわーっと粉々。さてと、帰って夕食の用意しなくて。